うまいっすね。めちゃめちゃうまい。止まんない。フライパンにまずごま油ですね。これ今日2人前です。お腹空いてきました。めちゃめちゃ空いてます。川さん待ち遠しいっす。食欲は最大の調味料って言われてますから、少々お待ちください。ごま油入れてフライパンがある程度温まったら、スポーですね、ともやしを入れてソテーしていくと。先ほどの万能ダレと入れて終わりです。あとは万能ダレだけでいいってことですか。味付けはこれだけですか。味付けそう。マジっすか。先もやし入れちゃいます。もやし食べます。そんな食べないですね、まあ栄養的なところもありますけど、食感がいいんで今回もやしに、そうっすね、もやしに全体に油を絡めたらこのフォーを入れちゃいます、ね、水気を必ず切っておいてください、ね、はい、こういう感じでふにゃふにゃっとまだ硬いんですけど、これが炒めるとどんどん麺っぽくしなっとこう、このもやしの水分と水戻しした時の水分がうまくこう絡まってくると、よりその水分でしなっとしてくるんです。なるほどですね。2人前でもやしは1パックですね。さっきの方面が1袋、うん、もう全部使い切りでいけちゃうんで。しなってきましたね。うん、しなってきたよ、ね、あんまり戻しすぎちゃうとふにゃふにゃになっちゃうんで、はいはいはい、このぐらいこうここで調整する方がいいですよね。だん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 、わかりますよ、ね、変わってきますよね、うん、変わってきてさっきと。さっきのタレ使って水戻ししてここまで超簡単でしょ。めちゃめちゃ簡単ですね。で本来パスタ行ってその焼きそばは卵とかいろいろ厚揚げとか入れたりとかするんですけど、はいはいはい、今回はよりシンプルにちょっと召し上がっていただきたいので、何もそういうのを入れずにこうちょっと麺っぽくなってきたら、わかります。こういう風になって変わってきたら、先ほどの万能ダレを入れちゃいます。全部で大さじ6杯使うんですけど、最初に4杯分使っちゃいます。最後の大さじ2杯は仕上げに入れるみたいな感じで、ちょっと分けて。いい匂いしてきました？やばいっすね。あ、早くしてください。早くしてください。できた。早い。こういう感じで、もう麺っぽくなったら、はいはい、出来上がりです。もうここまですごいシンプルですよね。なんかパスタ盛り付けてるみたいな。巻いてますね。めちゃめちゃ簡単っすね、本当に。簡単でしょ。これはもうすぐ真似できます。簡単で美味しいのって実は一番難しいかも。確かに絞られてきますよね。そう、こだわって美味しいものを作るのほど簡単なものはないと僕は思いますね、うん、間違いないです。手軽に作れて美味しくやるのって本当に難しいなと思って。で、パパパと盛り付けてきますね。絶対お腹空いてるでしょ。無言だもんね、もはや。もうそろそろ補給しないとまずい。本当にめちゃくちゃうまそうだな。このネギダレをですね、まあ、レシピはあの概要欄に、最後に好みでいいんですけど、玉ねぎでトッピングにネギあってもなくても大丈夫です。出来上がりです。完璧ですね。鶏胸肉パッタイ風です。シンプルな、これでアレルギーフリーで。いやもう完璧っすね。いただきます。じゃあタレがまずうまいっすね。胸肉も一緒に召し上がってみてください。やばいっすね。めちゃめちゃうまい。マジでめちゃくちゃうまいっす。よかった。いや本当になんか焼きそばみたいな感じしますね。わかる。わかります、わかります。このタレがってことですか。もう崩しながら食べちゃって大丈夫です、うん、で、胸肉も一緒にこう感じながら。めちゃくちゃうまいですやっぱり。これ待ったからやりましたね。さっき胸肉あげた。これマジで本当にめちゃくちゃ美味しいですね。これでこんなうまくてあんな簡単ならやるべきですね、皆さんも、うん、これが小麦、卵、乳製品を使わずに美味しく食べられるメニューです。やばい。やばい。いけてる？止まんない。やばい。止まる。来シーズンルーティンにできそう、これ。しっ
かり作ります。これは本当でこれタレ作っちゃうだってもう他のも使えるってことですもんね。ってなったらもう次それも教えるんで。ありがとうございます。いただきます。スタネ入ったうん最高っす。これまで助かりました。よかったよかった。めちゃくちゃうまいっす。めっちゃうまいっす。皆さんもぜひもうお腹空いてるからもうやばいっすよ。久々にこのねすする感じと焼きそばとかもだって全く食べないんで普段。しかもそれをなんか罪悪感なく食べられるっていうことが、うんうん、食べた後も満足は得られると思うので。しかもフォー初めてなんですけど、うん、めちゃめちゃうまいっすね。こんな感じなんですね。そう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 変わんないっすね普通のパスタとかと、うん、なんかこのフォー麺使って結構パスタみたいな感じのものも作れると思うんで、うん、万能ですね。これが流れた時にあらゆるところでフォー麺がなくなったらちょっと俺も困るから作れなくなっちゃいますね。ストック買っとこうめっちゃうまい本当に。今回も近くのスーパーで売ってなくて。あ、そうなんですか。そう、マネージャーに買ってきてます。あ、そんなないの。そう、そのスーパーのここっていうスーパーがあってここに売ってるっての知ってて、うん、僕のマネージャーのところの家の近くにそれが売ってるって言うんで昨日ちょっと買っといてみたいな感じ、うん、ですか。いやもう食べちゃった方が食べちゃいますか。食べちゃいますか。あんなあったのにマジでうまい本当に。もやしの感じもいいでしょ。すごいこうシャキシャキして。そうですね。食感がもうタレがマジ抜群っすね本当に。ありがとうございます。商品お願いします。仕事なんでお疲れ様でした。立ち食いだね、もう完全に。しっかり綺麗に食べてます。マジでうまいっす、ほんと完食で最高っすね。どうでした。最高です。グルテンフリーヌードル。いやもう完全、あんな簡単に倍、七、変完全にレシピ入ります。入る。はい、よかった。ヘビロテします、あれは。ありがとうございます。助かります。すすれる感じがね。あの焼きそば感味わえるのがね最高でした。なんか久々になんかああいう焼いた麺みたいな食ったんで、あれに鶏の胸肉のタンパク質も十分取れるし、枯、はいはい、渇した炭水化物も取れるし、はいはい、プラスでもしタンパク質がっつり取りたいっていう時は、はい、厚揚げとかそういうのもちょっとこう入れたりとかすると、はい、タンパク質より取れるより、はい、うん、ぜひ使ってください。絶対やります。絶対やります。フォー買います。でもぜひ作ってまた教えてください。はい、また連絡します。もう一個先ほどの万能だれと胸肉ですねを使ってもう一品ですね。今度はあのご飯のバージョンですね。カオマンガイをちょっとアレンジしたリカバリーライスの方をやっていきたいなと思ってます。でもうここまで準備できてればあとは盛り付けるだけなので、今のヌードルと今度はライスの方を同じ食材を使ってちょっとこう野菜も取りたいなって時は野菜も盛り込んでみたいな感じのところぐらいで、あとは変わらないのでここにまずご飯持っていっちゃいます。はい。もうヌードルで若干満足してる感じが出てるよね。こう勢いよく食べちゃいました ね。うますぎてこれも楽しみっすね。楽しみになるっていう料理が安心してかつあるっていうのは大事ですよね。シーズン中は特に。本当そうですね、うん、食が制限するのはいいですけど、うん、そうやって無理してみたいになっちゃうと。そうですよね。それが良くないんで。特に今の時期はいいかもしれないですけど、シーズン始まって夏場とかになってくると、はいはい、食も細くなるじゃないですか、うん、それどうしてもなっちゃいますよね。でそういう時にこういう香味の生姜とかニンニクとかネギとか、うん、香るだけで、あ、お腹空いたって思えるものがあるっていうのは、うん、結構多分助けになると思う。大事になってきますね、うん、野菜をここにも。こんなに綺麗に盛り付けなくていいですかね。こだわり映えは意識しなくていいですね。はい、普段はお家に選手とかもてなしたりする時とかってあるんですか。いや全くないですね。もう一人分が精一杯です。なるほどなるほど。そういう時もあればね使えるっていうは、うん、確かに。このタレがかかると食欲がねスクッと。このタレっすね。かけちゃってこれも仕上げに、ね。これまた美味しそうっすね。これまたね美味しいんですよ。はい。胸肉がこうしっとり柔らかいから、やっぱ薄く切るの良かったですね。さっき言いましたけど、はい、
普段食べ慣れてるところにまたさらにアイデアとしてね、はいはい、こういう食感の違いを作るだけでもさらに楽しみが増えると思うんで、はい、全然違いましたね、うん、切り方だけでもめちゃくちゃ簡単だしね、しかもどうっすね、難しく見せる必要はなくて、うん、ちょっと黒胡椒でスパイシーさをプラスしてもおすすめです。出来上がりです。完成しました。日々食事続けていくって時にって、この料理だけにこの食材を用意して、この料理だけにこのタレを準備してって、意外と現実味がなかったりとかするじゃないですか。うん、そうですね。だからちょっとニュアンス変わるだけで違う料理をまた食べてるっていう雰囲気も作れるし、かつ時短にもなるし、レパートリーも増えるみたいなところで言うと、このちょっと違う食感とまた米と麺と違うみたいなのも含めていいのかなと思って、簡単なんでちょっとぜひ食べてみて。食べていいですか。いただいてもいいですか。すいません、またまたいただきます。麺とご飯も全然あれですもんね。ありですか。間違いないですね。間違いない、マジで間違いない。めっちゃうまい。よかった。またこのタレが結構際立つですね、こっちの方が。そうだね、さっきのより、うん、またそのタレ感が感じれて、さらになんか食欲増すっすね、うん、美味しいっす。これもまた美味しいっす。マジで野菜も一緒に食べれるし、うんうん、あとは例えば野菜プラスしたいなと思ったら、アボカドとかそういうのをこうちょっと焼いてみたりする、はいはい、アボカドいいかもしれないですね、うん、その辺はなんかもう臨機応変に試してみて、美味しいなと思うものを取り入れてもらえたら。そうですね、レパートリー増やしてみたいな感じ、うん、今日はあえてあのシンプルな食材で、まあ、2パターンこういう風にして違いも見せられるし作れるよみたいなので用意したので、はいはいはい、うまいっすね、やっぱりこれやっぱ薄く切るのやっぱ僕好きっすね。いい、やっぱ太いより、うんうんうん、食べやすいですし、食べやすい。これ結構意図があって、消化吸収の観点からもこれ統計的にですよ、うん、アスリートって割と噛まない人多いんですよ。俺多分めっちゃ噛まないっす。めっちゃ食うの早いんですよ。僕もクラブハウスとかに行ってて、ゆうとさんに俺一番食うの遅いんよって言われて、うん、いや絶対嘘だと思ってたんです。ゆうとさんめちゃくちゃ食べるの早いんで。ああそうなんですか。実際にインテルのクラブハウス行ってみたら、みんなめちゃくちゃ食べるの早くて、そうなんです。嘘でしょって思うぐらいみんな食べるの早いんですよ。はいはいはい。あ、本当だと思うぐらい。でも本当それってあんま良くなくて、ちゃんとしっかり噛んだ方がいい。まあそうですよね。でもそれをまあ強要できないんで、はいはい、だとしたらこちら側がどういう風にして食べやすさみたいなのを提供してあげるかってなった時に、はいはい、例えば今のお肉一つでも、なるほどですね、分厚く切るより薄く切ってあげた方が食べ進みもいいし、はいはいはい、あるいは消化吸収の観点からも早食いを別に強制はできないけれども、より消化しやすいようにとかっていうのは結構考えて、そうなると薄くなっていくみたいな。どんどんちっちゃくなっていくかもしれないですね。シチ君も早いんだ。めちゃくちゃ早いです、僕食うの。あんま噛んでないですね。さっきのフォー見てもらったら分かると思うんですけど、確かに早かった。一瞬でなくなっちゃうんですよね。これなんか白身魚とかそういう、バッチリです。はい、例えばタラとか、普段カジキマグロとかも羽田さんこの間やられてましたけど、そういう白身のお魚とか同じように持って、うん、タレかけてもらって食べるのでも、なんか万能ダレって言ってるのはまさにそういう理由で、何でも結構合っちゃうんでいいよね。結構ね、これはもう持ってこいですね。持ってこい。持ってこいです。何でも使えるんで、うん、ネギさえ切ってあるやつとか用意しちゃえば、切るの胸肉ぐらいなもんで、あとはボニークにやってもらって、うんうん、現実的にトレーニング2ブレーンとかしちゃったら、こっから作るのマジしんどってなるじゃないですか。ありますよ。午後とか帰ってきた時、時間ねえなみたいになりますね。でもタンパク質補給しなきゃいけないし、うん、っていうところまで計算すると、こういうのって現実的にいいかなとは。そういうも時短でできるんで、うん、助かりますね。例えばさっきのフォーとかも、水戻しして水切りだけしとけば、うん、で冷蔵庫入れとけば、はいはいはい、あとバーってもう炒めるだけだと。なるほどっすね。極端な話5分でできるんで、簡単にできるっていうのがやっぱ助かりますね、うん、こうやって。そうですね、食べるのが仕事なんでね、はい、よかったよかった、うん、これも本当に三大アレルギーが入ってない、シチ君にとってね、うん、乳製品、卵、小麦が取ってないけれども、こうやって美味しく食べられるっていうのは、いや本当にそうですね、美味しく食べれるっていうのがもう最高っすね。
クラブハウスで働いてる人たちも見てほしいですね。確かにこんなん出てきたらもうみんな嬉しいっすよね。嬉しいっすよ、うん、クラブハウスのご飯はないんですか。バイキングみたいなやつあります。それまあ自分で選んで、まあ、それこそ制限されてるやつは取らずに自分の食べれる範囲でっていうか、うん、で取って食べれるようにはしてるんで、そのうち出張しにクラブハウスに出張お願いしたいっすね。いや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 、出張クラブハウスの、でもやってくれてる人から白い目で見られてる何しに来たってなっちゃう。そっちはそうっすね、こうやってね個人の人が食事をこだわる人もこだわらない人もやっぱりそれは人それぞれであって、でも僕はやっぱりこう3年前に会ってやっぱその時すっごい印象的で、あの5、6人の、そうですね、ね、水戸の選手と会った時に、はいはいはい、シチ君とその後連絡のやり取りを続けてるのは本当シチ君ぐらいで、その時印象的だった言葉はめちゃくちゃ覚えてるの、はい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 、みんなめちゃくちゃストイックで僕嬉しかったですみたいな話をした時にシチ君がみんな上を目指したいっていうバイタリティを持ってるから、はいはいはい、やれること全部やるんですよみたいなことを言った時に、うん、嬉しいなっていう、で実際にそうやってこう本当に階段を上り続けてるのをその3年前から現在にかけて見てるんで、うん、楽しみですね、これからもね、これからもまあやって引き続きやれることをやって、はい、その中でいろいろ助けてもらえたらって感じですね、うん、ぜひ実践と本当完食しちゃったね止まんないっすよねごちそうさまです、ごちそうさまでした、よかったよかった、食べに来たみたいになってますね、うんこの2品をね実践してもらうのが楽しみですね。そうですね、うん、必ずします、はい、次はもう優勝争いに優勝してもらうか、そうですね、移籍することになったんで、はい、また頑張りたいと思います、はい、ボニークとともに頑張りますありがとうございます、はい、ありがとうございます。